こんばんは、吉田さん。今ね、22時33分。今日はね、オンライン焼肉っていうのをやってみたんですけども、11人参加しましたよね。まあ、そのうちの1人私なんで10名ですよね。このオンライン焼肉ですよ。焼肉自分で買って、参加費払って、なんでこれオンライン焼肉？オンライン飲み会ですら謎なのに、新しい文化ですよね。で、しかも集まったのが、新しいセンスを持ってるとは、なかなかね、言い難い40代、50代。あとこの年代ってもう新しいものってなかなか取り組めないと思うんですよ。でも今回その常識を打ち破って集まってくださいました。本当にありがたいなと思いますよね。焼肉食べながらね、もう中にはね1時間半ずっと食べてる人もいてね、マッチョだなと思いましたよ、うん、で何が言いたいかっていうと、何が言いたいんでしょうね、これはね、要するに変なことをやってみたというね。オンライン焼肉で焼肉ね、集まって食べることぐらいはあるじゃないですか。それをオンラインでやって、果たしてお金は動くのか動くというねことになりました。すごいですねこれはね。でしかもなんか面白かったみたいです。次回もありそうですこれは、まあ何が言いたいかっていうとね、何が言いたいのかよく分かりませんけども、自分の心がやってみようと思うことをやり続ける、それがまあ人生だと思うんですよ。なんか仕方なくやるとかね、なんかこうかっこ悪いからやるとかね、なんか誰かみんながやってるからやるとかじゃなくって、私思うんですけども、その小学校中学校とね、友達が大事だって教わりましたけども、友達が大事なのかなと思いますよね。確かに数人はいてもいいと思うんですけども、偉そうなこと言えばね、増やせばいいってもんではないかなと思うんですよ。まあ例えばね、なんかこう会社の経営をしていて従業員さんを雇ってらっしゃる方いるんですよ、やっぱ知り合いに。でもその人は従業員を雇っていてなんかうまくやってるんですけども、私なんてのは従業員なんて一人もいらねえみたいなこと言ってるわけですよね。でもその人を目の前にしたら気使うじゃないですか。これがだから余計なことなんですよね。自分の思ってることを目の前にいる別の価値観を持ってる人が故に表現できないっていうことが積み重なっていってストレスになって人間関係こじれるみたいなね。そんな気にせずに自分の意見と違った人がいて当たり前と思ってね、表現していけばいいんだろうなと思うんですよ。でそれで縁が切れるんだったら切った方がいいような感じなんですよね。そんな考え方がちょっと違うだけで、なんか嫌悪感が出るとかね、価値観が違うからどうこうとか言って、価値観一緒の人なんていないでしょって話じゃないですか。だからやっぱね、孤独になれることだと思いますし、頼りになるやつって自分以外にはないんじゃないかと思うんですよ。私はね、やっぱりね、こうね、立ち止まって思うときに、心から思うのは、俺は頼りになるなと思うんですよ。だから誰かに頼むよりも、自分が頼りになるんで、まあ、自然と他者との関わりがね、なくなっていって、まあ、そんなに負担はないかなと思うんですよね。まあ、でもそれでもね、そう思っていても、なんか愛おしい人っているんですよね。なんかこう。一緒に過ごしてみたいなっていうね人とかね、今回みたいにオンライン焼肉やるぞって言ったらね、集まってくる人なんてやっぱり愛おしいですよ、愛しき日々って感じですかね。堀内孝雄でございます。愛しき日々、いってらっしゃい。